ちょっとリオナがね、強すぎるんだよな、豪快くしゃみ症は。そのリオナの、そのくしゃみのいいところは、前置きがいいと思っていて、そんなくしゃみをすると思わないような初見で見たら、なんか、あ、白鳥でしょうとか言って、なんか可愛いくしゃみが出そうな雰囲気を出すんですよね。そこからのなんか、オチをちゃんと作ってるみたいなのがね、やっぱちょっと違うなっていう。ジュリオナ、鼻順調してる。ゆっくり寝てね。おやすみ、おつりオナ。あ、ハクションでそう、待って。お前、それ以外のくしゃみできねえのかよ。それからどうしたんや。それからどうしたんにゃじゃねえんだよ。まあちょっとね、リオナ今年かなり強かったので、もう、やっぱり投稿もね、ほぼね、リオナで埋まるぐらい、もうリオナのくしゃみを押してる人かなり多かったので、豪快くしゃみ賞はリオナしかいないんじゃないか。逆にこれリオナ以外にしたらなんでってなる感じなので。